うん。ちょっと、AIB 株式会社社員の高橋です。社長です。今日は花火の第2弾です。第2弾です。これ全部買いました。自分の自腹です。はい。今日は雨がちょっとだけ降ったので自分焼きそばなんですけど、まあ関係なくやってきます。これは締めに撮っておきたいと思います。じゃあ花火やってる様子は後で更新するんで、今日はここまで。じゃあってことなんで今日は切れよ AIB 株式会社でした。花火でした。じゃあ切れ